大変です。町の外。しかしレディーン様、司祭この町の北の山には強大な。殿。そうか、やってみるか。今楽にしてやるぜ。今楽にしてやるぜ。できないぜ。何としてもドラゴンを待ちま。
くらえ化け物め。女だからって甘く見ない方がいいわよ。力がみなぎってきたわ。者に力を。癒しの力よ。